エルカチャンネルのショーです。今回の動画なんですけど、本日は3月31日です。昨日30日ですね、夜ですけど、どんな時も Wi-Fi からメールが届きました。エルカチャンネル、サービス復旧時期と今後の対応に関するお知らせっていうのが届いたんですけど、前回の動画で待っといた方がいいですよって言ってたんですけど、解約した方がいいんじゃないんですかとかコメントがありました。で、あの動画を撮ったのが23日だったので、28日にアップしたんですけど、その間もですね、サポートセンターに電話してて全然繋がりません。エルカチャンネル、で、どんな時 Wi-Fi のサポートセンターに繋がらなかったらですね、その上のグッドラックっていう会社なんですけど、そちらの方に電話してみたらっていうのが Twitter で書いてあったんですね。で、そっちの方もかけたんですけど、全然繋がりません。エルカチャンネル、そこでもダメだったらさらにその上のみたいな感じで書いてあって、でもう一個上の方にもかけてみたんですけど、そこも全然ダメだったので、一応ですね、消費者センターと総務省の方に連絡は入れました。エルカチャンネル、昨日はですね、何にもできなかったです。夕方まで全然、一昨日の夜から速度が出なくて、オンラインゲームもできず、ほんと困りました。そしたら昨日の夜、どんな時も Wi-Fi からメールが来たんですけど、4月1日からですね、サービスを復旧できるように総力を挙げて対応しておりますという感じでありました。休止手続きなんですけど、結局俺はこれはしなかったんですね。使える時は使えるって感じだったので、がっつりその使えないっていうのはなかったんですよ。どこかで使えるので、そのまま使用していました。そしたらですね、そのメールで、今回のご不便とご迷惑をおかけしたお詫びとして、3月分の基本料金を返金の実地を予定、確定じゃないんですね。で、3月の16日から31日まで休止された方は、その分はもともと返金の予定なんですけど、1日から15日までのも返金しますよっていうことだと思います。その後に、万が一4月以降も障害が継続してしまったお客様はっていうので、3月と4月の基本料金2ヶ月分を返金。まあ3月分は返金予定になってるので、4月分もなんですけど、あれちょっと待ってよと、2月の終わりの時に基本料金免除しますっていうのが減額だったかな、1個あったよな、あれどこ行ったんだろうと思ってますね。どういうことなのかが分かりませんけど、これに加えてですね、解約手数料を免除で解約できるそうです。なので4月もですね、こんな感じでグダグダになった場合は違約金なしで解約ができるそうなんですけど、ただ電話だとですね、サポートセンターほんとつながりません。で、クラウドSIMでやってるところはちょっと厳しいんじゃないかなと思いまして、本当だったらどんな時も Wi-Fi じゃなくて無限 Wi-Fi を使う予定だったんですけど、まあそこもですね、遅れに遅れてるみたいで、出荷が一応4月上旬っていうのは書いてあったんですけどね。ただどんな時も Wi-Fi でこういう電波障害が起きてるので、これを使っているところっていうのは何かしら起きるんじゃないかなと思います、遅かれ早かれ。エルカチャンネル、なので WiMAX の方に乗り換えようかなと思います。3日で10ギガっていう制限はあるんですけど、どうかなと思いながら、いつでも解約サポートでなんか案内されるのにも出てきますけど、ブロードWiMAXの方に行ってみようかなと。ただもうこの違約金がなくなるんで、別にここじゃなくてもいいかなとも思うんですけど、まあちょっとWiMAXの方で何か調べてみたいと思います。ただですね、このメールに書いてあるのの続きなんですけど、障害対象となる条件っていうのがあって、まあ、この4月1日になってからですね、1週間で2回以上、30分以上連続で低速になる、3時間以上の低速が一度でも発生した場合って書いてあります。でもこれだったら、一昨日からね、数えるならもう全然条件になるんですけど、
ただ通信障害に該当しない例っていうのが書いてありまして、まあ、通信が途切れるエリア圏外、他の要因が起因となって低速化していると思われるもの、例えばアクセス集中、時間帯によるものを含む、特定のサイトのみ発生、キャリア側による障害または障害対策による制限等。あれちょっとどうもこの文章が怪しいですね。この端末が故障している場合とか、料金未納により利用停止状態にある場合っていうのはまだわかります。アクセスが集中することとキャリア側による障害対策による制限っていうのはちょっと気になりますね。ちょっと引っかかりました。4月以降に起きた時は電話じゃなくて案内フォームができるみたいなんですよ。なのでメールで連絡が取れるみたいなので電話がつながらないってことはなくなると思います。エルカチャンネルということでですね、今回はここまでです。俺にかかってこい。